どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、マリオットボンボーホテルのウィークオブワンダーキャンペーンですね、こちらの解説ねやっていきたいなと思います。ということで、こちらのねウィークオブワンダー発見の1週間っていうね、こういう公式サイトがね出てるわけなんですけども、こちらがですねもう結構前から告示がねされておりまして、本日ね2021年7月7日の午後12時からですねこちら始まるということで、公式サイトにねカウントダウンがずっと載ってまして、今こちらを撮影しているのが午後の12時過ぎなんですけども、まだですね公式サイトがオープンしていないということで、カウントダウンは終わってるのにまだね詳細が見れないんですよね。でですね、内容はね全部ではないんですけども、事前にね結構分かっている部分がありますんで、でこの公式サイトがね一体いつ更新されるかも分からないっていうのと、ちょっとね急いだ方がいいオファーもねあるっていう風になりますんで、今回の動画では分かっているところだけねまとめて解説ねやっていきたいなという風に思います。もしね新しい情報がありましたら、またね別の動画出そうかなという風に思っておりますので、この点はねご了承ください。ということで内容ね入っていきたいなと思うんですけども、まずねポイント購入キャンペーンということで、こちらです。ウィークオブワンダーっていう風に記載がありますね。ポイント購入すると 55% 増量キャンペーンっていうのがね来ております。こちらの期間がですね2021年10月7日午前7時から2021年10月の15日午後12時59分ということで、こちらね日本時間になっております。で特典がですね2000ポイント以上購入していただくと 55% 増量っていった形になります。で購入のね上限は10万ポイントまでということで、こちらね2021年中にですね10万ポイント購入された方はこれ以上ね購入することができませんので、まあこの点はね注意していただきたいなと思うんですけども、ポイント購入ねされたことない方はですね10万ポイントまで購入することができます。でこちらのポイント付与はですね購入後72時間以内に付与されます。でこちらのねポイント購入のキャンペーンはいつもね言わせていただいておりますけども、マリオットボンボンホテルの新規会員になられた方ですね、まあ基本的にはね SPG AMEX ね作られた方がほとんどかなというふうに思うんですけども、こちらね30日経過しないとね購入することができないんですよね。ですのでこの点だけはね注意しておいてください。でいつもですねこのポイント増量キャンペーンが来るとですね1ポイントいくらぐらいみたいなね、まあそういった動画をね出させていただいているわけなんですけども、ちょっとねこのウィークオブワンダーのキャンペーンね、いろいろキャンペーンが来ておりますので、このポイント増量のね1ポイントいくらっていう動画もねまた別に出そうかなというふうに思っておりますので、この点はねご了承いただければなと思います。ひとまずね 55% 増量ということで、2021年に関してはですね 55% 増量っていうのは来ておりませんので、まあいいのかなと思うんですけども、2020年の12月11月の終わりぐらいにね一回 60% っていうのが来たんですよね。ですのでちょっとね判断難しいですね。このキャンペーン自体が1週間ぐらいしかねありませんので、この後来るかどうかっていうのはねわからないですね。次来たとしても 50% に落ちてしまう可能性もねあるっていった形になるんですよね。それでは次にね行きたいと思います。こちらがですね結構すごいキャンペーンという風になっておりまして、マリオットボンボンホテルのポイントオフキャンペーンということで、マリオットボンボンホテルのポイント宿泊はですね2021年10月いっぱいだけなんですけども、オフピークでね宿泊することができるようになってるんですよね。これすごいですよね。でこのウィークオブワンダーキャンペーンっていうのは冒頭にも言った通りですね2021年10月7日の12時からね開始になるっていう話だったんですけども、このねポイント泊がオフピークでね予約できるようになってるのがもうね今日の午前中ぐらいからね予約することができるようになっておりますんで、もしかしたらね希望のホテルがね取れないかもしれないんですけども、今さっきね調べた感じだとまだね土日も予約することができるっていった形になっておりますので、2021年10月中にですねマルトボンボホテルにポイント宿泊ねしたい方、もしくは予定入れてる方もね予約変更ねしていただければね、オフピークでね予約することができるっていった形になっておりますので、こちらねぜひねチェックしていただきたいなというふうに思うんですよね。私がね簡単に調べたリッツカールトン大阪カテゴリー7のホテル、こちらもね10月いっぱい全部ね5万ポイントで宿泊することができます。あとねセントレディス、こちらもカテゴリー7、5万ポイントで土日も含めてね宿泊できます。あとね W ホテル、こちらカテゴリー6ですけども土日を含めて全て4万ポイント、あとね JW マリオット奈良も4万
ポイント、こちらカテゴリー6です。あとね、スイランラグジュアリーコレクションもこちらね、ポイントセーバーとかもありまして、平日はね6万5000とかまで下がってるんですけど、週末もね7万ポイントで、こちらカテゴリー8のホテルですけども宿泊できます。あと三井京都とかね、またね東京エディションとかですね、こちらもカテゴリー8なんですけども、6万5000ポイントから7万ポイント、オフピークのねポイントで宿泊することができるっていった形になってるんですよね。ですのでね、本当にこの動画を見られたらですね、すぐねポイント宿泊ね検索ねしていただければなと思います。一応ねこの10月中しかですねキャンペーン対象期間になってなさそうなので、ちょっと残念な部分であるんですけども、でもねオフピークでね宿泊することができるっていうのでね、かなりいいですよね。ぜひね検索ねしてみていただければなと思います。それでは次にですね、 SPG アメックスね保有者向けにマリオットボンボイのねプロモーションがね来ているんですよね。これもウィークオブワンダーのね一部っていう風になってるわけなんですけども、皆さんねマリオットボンボイホテルのねアカウントね見ていただいて、オファー来てないかねチェックしてください。でオファーの見方ねわからない方はですね、こちらね見ていただければ、こちらオファーね出てくるかなというふうに思うわけなんですけども、 SPG アメックスね、まあ公式サイトにはねマリオットボンボイクレジットカードを取得してということで、まあマリオットボンボイをね提携している、まあ日本の場合はね SPG アメックスなんですけども、保有している方向けにですねオファーが来ているっていった形になってるんですよね。でこちらもですね、ウィークオブワンダーの一部ということで、エントリーとね予約期間は2021年の10月7日から10月14日までっていう風になっておりまして、宿泊期間はですね2021年11月の21日までっていう風になります。でこちらはですね登録していただいて優勝を含むね宿泊をしていただくと2000ポイントはねもらえるっていった形になるんですよね。こちらね1回きりっていう風になりますんで、まあ何回もね利用することができないわけなんですけども、まあ2000ポイントはねもらえるっていう風になりますんで、かなりお得ですよね。でこのポイントのね付与時期は滞在完了後7日以内っていう風になります。で今ですねプロモーションということで、まあこちらの画像の下の方にもね映ってると思うんですけども、今ね1滞在ごとに1500ポイントのねオファーがね来ておりますよね。おそらくこちらもね一緒に併用できるかなという風に思いますので、 SPG アメックスね保有されている方はですね、ぜひねエントリーしていただいて、11月の21日までにね宿泊していただければなと思います。ということで今回ねウィークオブワンダーのねキャンペーン解説させていただきましたけども、冒頭にもね言った通り、もしね追加情報がございましたらまたね動画作りたいと思いますので、そちらねチェックしていただければなと思います。ちょっとねこのポイント泊のねオフピークのキャンペーンですよね、こちらね早い者勝ちっていう風になりますんで、ぜひね皆さん宿泊予定ねされている方はですね、ぜひチェックしていただいて、予約する方はね予約していただいて、予約持ってる方はですね予約変更していただいて、ポイントね少なく変更することもできるっていった形になりますんで、ぜひねチェックしてみていただければなと思います。ということで今回の動画ねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画役に立った方、いいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますんで、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マイルットボンボホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますんで、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。